3つの悩みを消す言葉。あなたは悩みが言葉によって和らいだ経験はないだろうか。俺の場合はメンターからの助言、またはふと目にした名言によって救われたことがたびたびある。ちょっとした言葉で悩みが消えた経験。悩みを消す言葉。死ぬこと以外はかすり傷。これは同じ事業の先輩である小泉さんが生み出した言葉。生きているだけで感謝。そして生きている限り、諦めない限り、自分の未来は自分で作っていける。悩んでいる時でもそう思わせてくれる言葉だ。悩みを消す言葉。朝の来ない夜はない。どんなに辛い時も大変な時も必ずそれが解決する日が来る。そもそもどんなに悩んでいたとしても時間が解決しないことはない。これは山中に通っていた頃、喧嘩をきっかけにクラスメイトたちから無視されていた時、悩みに苦しむ俺の支えになっていた言葉。ここを卒業したらまた新しい人間関係ができる。まだ楽しい日常が戻ってくる。明るい方向を見つめ、ひたすら卒業を待っていた日々を覚えている。悩みを消す言葉。他人はあなたが思うほどあなたのことをどうとも思っていない。最後のこのフレーズは特に人間関係で悩みを抱えた俺の中心にズバッと刺さった言葉。人は人間関係で悩みを抱えることが多いが、どう思われているだろう、失敗したらどうしよう、そう思い始めた時にこの言葉を思い出していた。自分の中で何かが吹っ切れ、開き直って思いっきりやりたいことをやろう、そう思えるようになった。このように俺が受け取ってきた悩みを消してくれる言葉というのは、少し先の先の明るい未来を見せてくれ、心を開き選択肢を広げてくれる資本たちだった。言葉だけで悩みを解消する方法。俺からの提案は日々の口癖を変えること。人というのは意識という努力をしない限り自然にネガティブになってしまう。つまりポジティブでいるためには常に努力が必要。そこでまずはあなたが日常口にする言葉を意識的にチェックし書き留めてみること。ネガティブなフレーズを認識し、それらを一切言わないのが一つのトレーニングになる。さらに俺が最近実践していておすすめなのは3分間自己肯定法。朝起きたら1分間今日は最高の一日になると繰り返し唱える。お昼休みの時間にやはり1分間、午後はもっとすごいことが起きると声に出して繰り返す。最後は寝る前に1分間、明日はもっと最高の一日になる、そう唱えて眠りにつく。これによって実際にすごいことが起きてくるのは実証済み。ぜひワクワクしながら実践してみてほしい。悩み多きフィリピン在住の日本人まこっちゃんはソウルメイトとの出会いによって言葉遣いを変え、死後の魂も信じるようになった。外国人との恋愛を通して落ち着いた人がモテると悟った彼は、やはり俺と同じ元人見知りだ。